はい、皆さんこんにちは。今日紹介するドミカはこちら、日産 NV350 キャラバン日産車体来場記念です。はい、しっかり見ていきます。このトミカは日産車体の来場記念トミカだね。車種は日産 NV350 キャラバンです。で、フロントの方を見てみると日産のエンブレムだね。で、ヘッドライトはクリアパーツになってます。で、フロントのグリル周りも綺麗なデザインだね。で、ルーフの部分はこんな感じだね。特にプリントとか何もないね。で、助手席側の側面はこんな感じです。ボディカラー自体はブラックに見えるけど、実際はこれガンメタみたいなメタリックだね。で、後ろの方は、で、日産のエンブレムと NV350 のロゴがプリントされてます。で、テールランプはレッドの塗装だね。で、運転席側はこんな感じです。で、タイヤはサスペンションがついてます。で、内装は全体的にブラックになってます。で、テールゲートの開閉機能もついてます。で、裏の方は日産 NV350 キャラバン2012年の写真になってます。はい、同じ車種2台並べてみました。で、この黄色い方が NV350 の幼稚園バス仕様だね。初回特別仕様カラーです。同じ車種でもやっぱりカラーリングとかプリントがあると全然イメージが違うね。で、今回の方は完全にこう商用版っていう感じのデザインだね。で、側面の方を比べてみるとこんな感じだね。パッと見同じ車種って思えないぐらいイメージが違うね。で、後ろの方はこんな感じです。何気にテールランプのカラーリングが微妙に違うんだね。ちょっとワインレッドぐらいの濃さなのかな。で、運転席側はこんな感じだね。で、車種の方は同じだね。 NV350 キャラバン2012年の車種で同じです。で、箱の方は正面のパッケージに NV350 キャラバンのイラストだね。風景はこれは港をこう車が走ってるイメージなのかな。で、ここに日産車体来場記念って書いてあります。で、側面はこんな感じだね。で、裏の方は日産車体株式会社って書いてあって非売品になってます。はい、今日は日産車体来場記念の日産 NV350 キャラバン紹介しました。で、こうやって何もプリントがされてないと商用版にぴったりのデザインだね。車体のデザインっていうよりはパッケージがちょっとかっこいいかなと思って買いました。で、今回は日産車体来場記念で非売品だけどメルカリで買ってます。送料込みで1000円ぐらいだったかな。はい、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。